こんばんは。声聞こえますかね。うん、鳴ってる鳴ってる。こんばんは。ひげそれ。いや、ちょっとここ数日なんか外に行く用事がなかったんで、ちょっとひげ剃るタイミングがなかったっていう感じですね。よそ行くときは剃るんですけど、あと動画に映るときとかは基本剃るようにしてるんですけど、とか言いつつ、この間のカフェ物件で撮った動画は剃らずに映ってしまったんですけど、なんだかんだでなんかもうすぐ30万に行きそうだなと思ってたら、あと今日でね900人、今日の朝ぐらいで900ちょっとぐらい、29万9900ちょっとぐらいいて、まあ明日ぐらいかなと思ったらあと23人ぐらいになってきましたね。まあもしかしたらもうすぐ行きそうな気がしてなんとなくライブ始めるっていうの。はい、あ、ドクダミさんこんばんは。あと23人ですよ。もうちょっとですね。なんかでも30万人いってもそんななんか大げさにわーっとはなんないと思うんですけど、まあでも節目なのでなんかその瞬間見れたらちょっといいなっていう。おお、ちょっとずつ増えてるのねあと20人ですね。タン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 はあのモルモットとかが水飲んでる音ですね。まあ今見てる人で登録してない人はあんまいないと思いますけどライブ中に達成できるといいですね。どうなんですかね。そんなでもね、あ、減ったわ、今2人減ったわ。なんかすごい大きなね、100万人行きますみたいな人たちとは増え方がね違うからね。あ、愛介さんこんばんは部屋に動物はいますか。今ここには、犬と奥にラットとかネズミとかフェレットとかいます。あ、ようこさん、私登録してないのでしましょうかね。あ、ぜひぜひお願いします。おい、また減ったぞ減ってんじゃん。行くかね、行きますかね。これあと20人ぐらいがねちょっと際どいねまあやってりゃ行くんだろうけどおやつ食べないのですか。
今手元に何もないですね。ちょっと甘いもん食いたいな。ちょなんか買ってからやればよかったな。あ、登録してきましたよ。ありがとうございます。家あるじゃんって。それはひげ剃らなかったらひげ生えますわな。今日はお酒は飲まないんですか？缶チューハイあったんですけど、レモンサワーあったんですけどね、ちょっと冷蔵庫に入れてないっていう。ひげ似合うじゃん。そうですか。なんかね、ちょいちょい似合うっていう人がいたりいなかったりしますね。自分ではよくわかんないですね。あんまりキャラには合ってない気がするけど、常温でもええんやで。いやー、嫌でしょ。 キンキンに冷やしたいですよ。アイス買ってないんですか？アイス買ってないですね。ちょっともうこの後買いに行こう。あ、佐藤舞香さんありがとうございます。スーパーステッカーありがとうございます。こんばんは。先月のレプタイで初めて知りました。息子から教えてもらって登録させていただきました。ありがとうございます。息子さん経由で、じゃあ視聴者さんになってください。 岩さんの「へ」って笑う声好きです。それ「へ」って言ってるかな。自分では分かんないですよね。なんか口癖とか、なんかね、普段の癖だからね、自分じゃ分かんないですよね。今何人ですか？増えたかな？あ、ちょっと増えた。あと16人ですね。皆さん頑張ってくださいとか言って いいです。別に。そんな頑張んなくていいです。サブアカ作ってまでね。先日爬虫類カフェに行ったのですが、青大将の糞が服にめちゃくちゃかかってとても臭かったです。あ、これか。へって今のこれかな。いやー、ヘビーハンドリングして、あー、でも個体によるかな。なんか暴れ回るような、ハンドリング慣れてなくて暴れ回るようなやつはね、撒き散らしたりしますけど、そんなにでも多くはないような気はするけど。よくイベントで見かけて一方的に認知してます。ありがとうございます。お会いしたことあるのかな、お話ししたことあるのかな、すずりょさん。ちょっとね、やっぱイベントでたくさんの人会えるんですけど、なかなかね、ちょっと顔と名前一致させるのがちょっと得意じゃないので、すいませんね。2、3回会っても忘れていたりすると申し訳ないなと思っちゃうんですけど、そういうことがあったらすみません、普通に って感じなんですけど。今週末名古屋、あ、ゆうたさんありがとうございます。おしゃれ。名古屋ジャングルハンター、おお、グリーンパイソン目当てで行くのでワクワクしてます。ああ、いい子がいるといいですね。グリーンパイね、楽しいですよ。黄色とか赤い時からやっぱ飼いたいよね。ヘビのうんこは臭いんですか？まあ、うんこはうんこなんでやっぱ臭いですね。登録しました。ありがとうございます。チャウちゃんはブリーダーさんから購入されたんですか？いえ、ペットショップで
買いました。藤ピコさん、今から見ます。何を？何を？公開した動画から何のこと言ってんのこの人。ピコさん、ライブ終わったんですかね。ちょっとなんかかぶせちゃって、なんか申し訳ない気持ちになりつつ、まあどうでもいいやと思って始めちゃいましたね。はい。先島マダラはまだいますか？まだいます。まだいますね。普通に飯食ってます。千鶴さん、新潟に来ていただいて嬉しかったです。お、新潟でお会いしたかったかな。ありがとうございました。僕も超楽しかったです。もう一回また行きたいな。最近登録しました。ありがとうございます。動画見てたらライブ配信して急いでこっち来ました。キューレップ楽しかったですよ。お迎えもしました。あ、行きたかったなマジで。いや、なんかね、アイスケさんといい、なんかそのキューレップ出店してる人とかがね、あの晩飯の写真とかさ、飲み会の写真あげるのやめてほしいですね。ちょっともつ鍋とか食いたかったな、ごまさばとかさ。ちょっとあれね、行ってない人からするとちょっとあーってなるね。飯テロだね。お、チャンネル登録してくれました報告がいっぱい来てるけど、変わってない、変わってない。あと13人ですね。まあ行くんじゃね、このままやってれば。毛量多いっすね。そうなんですよね。これす毛量すごいから、あんまりこう伸びちゃうとすごいもっさりしちゃうから、また髪切らんとな。そろそろ達成ですね。うん。チャンネル登録しました。ありがとうございます。じゃあ、あと12人になってるかな。あと11人になった。刻むな、刻みますね。藤ピコさんのところから来ました。登録しました。ありがとうございます。いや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 、ちょっと、おお、来たよ。あと8人ですよ。あ、なおさん、ありがとう。30万人まであと少し。いや、あと8人。ガメさんがチャンネル登録してくれた。あと7人かな。あと7人になった。ちょっとずつ刻みますね。うん、チャンネル登録者数一定数達成しそうなのに、ここまで冷静なのは。いや、そうかな、そうですかね。いや、まあまあ、でも嬉しいですけどね。20万人台が30万人台に突破してたら、したら嬉しいですけどね。ああ、いやー、もう行くね、多分。芸人のナターシャさんに似てますね。誰だろう。初めて言われましたね、ナターシャさんは。もうちょいで、あ、やばい、あと1人になった。
あと一人です。誰か、誰かとか言って登録者さんあと49人ください。66,666人まで。なった、なりましたか。これね、結構皆さんから出れんかった。あ、30いった。ちゃんとみんなの画面でも見えてんのかな。そのね、ラグみたいなのがあって、あ、なってる、行きましたね。お、いったいった。30万7人になりましたね、ちょうど。ありがとうございます。おめでとうございます。あれ、今音聞こえてるよね。おお。ありがとうございます。あ、ドクダミさんありがとうございます。わーい。暴れとるな。立ち会えて嬉しいです。あ、なんかいいタイミングでいいタイミングでライブ始めれてよかったな。テンション変わらなくてウケる。なんかね、上には上がいすぎるからね。嬉しいけど喜んでらんないみたいな、なんかそんな感じですけど。あれ、まあでもありがとうございます。あ、フェア太郎さんありがとうございます。ケーキ食べますねって。お前が食うんかい。ケーキください。おお、ちょっともっと喜んだ方がいいかな。いや、ちゃんと嬉しいんですけど。冷静だな。嬉しいけど喜んでらんないっていうのは、まあ、さっきも言ったね、上見ればいっぱいすごい人がいっぱいいるんでね、っていう意味合いです。嬉しくないわけじゃないですよ。わーい。このあとコンビニ行ってちょっとたらふくアイスとかお菓子を。はあ、アイスケさんありがとうございます。今度乾杯しましょう。いやー、ちょっともうお酒飲みましょう、一緒に、アイスケさんとは。お、登録者5万人くらいの頃から見てました。お、ありがとうございます。 YouTube 自体はもう6、7年、もう何年目かよく分かんないですけど、多分7年目ぐらいですね。7年かけてようやく、やっと30万人ですね。スワッグさんの T シャツ着てる。そうですね、よくわかりましたね。白に白プリントだから、うっすらとね、スワッグです。
ちょっと後ろ騒がしいなんでね、すいませんね、後ろ騒がしいです。ああ、ありがとうございます。本当に皆さんのおかげで30万人いきました。ああ、バブリンさん、ありがとうございます。実家にいらっしゃる頃から拝見させていただいてます。それはもう初期ですね、超初期。アヒルちゃんに泣いてほしかったなって。多分寝てんのかな。いやー、まあライブ始める前までポチポチとね動画編集をしてて、まあ編集しつつね、登録者数見てじわじわ上がっていって、編集終わったらライブするかみたいな感じで始めましたけどね。あ、減った減ったよ。30万3人になった。またちょっと30、また30万切ってもう一回30万いく瞬間を見れるかもしれん、このままやってたら。うちの先島マダラも喜んでます。あ、ライフさん、ありがとうございます。アカウント5つずつ作った甲斐がありました。ありがとうございます。どうしよう、これまた20万人台になったらどうしよう。ああ、原真由美さん、ありがとうございます。アイスケーキの足しにしてください。いや、ありがとうございます。この後アイス買います。ちょっと待ってよ。さ、自分もグリーンパイソンの動画からビバさんは見始めた。おお、最初の方はコメントしてなかったけど、おお、グリーンパイソンの動画です。もうそれもだいぶ初期ですよね。いや、皆さんありがとうございます。ビバさんから有馬さん、リュウさん、藤ピコさんといろんな方とつながりができました。おお、よかったです。あ、ポチャさん、ありがとうございます。北海道のアイス代ね、北海道でじゃあソフトクリーム食べます。チャオちゃんの階段降りる前のドリフト、娘と大笑いしました。チャオね、ビワサの会でマウスやヒヨコへの危機感、危機感合ってる、危機感、危機感合ってた合ってた。いや、ありがとうございます。ポチャママが北海道での飲み代出してくれるって。いや、そこはそこはリュウさんに出してもらおう、経費で。チャウちゃんのチャンネルついさっき見つけた。そうですね、しれっと、あの最近までまたね
数ヶ月ぐらい更新止まっちゃってたんですけど、ちゃうちゃうだけの、うちのちゃうちゃんだけの動画を投稿してるチャンネルがあるんで、まあちゃうちゃんだけ見たい人はよかったら、また最近ちょくちょく更新しだしました。どうしよう、またふお一人増えた うちの息子が出しますよ。ああ、そうですね。はい。うまいもん、たらふく食いたいと思います。あ、ポンさん、納税ありがとうございます。佐藤舞香さんもありがとうございます。1000円、いただきます。チャウチャウのシャンプーはビバさんがしてるんですか？最近はちょっと一人じゃね、ちょっともう無理になったんで、無理だし、ちゃんとできてないことが、あのアニマルズのアイルンさんに一回やってもらって判明したので、そっからはね、ちょっとアニマルズに ちょっとシャンプーしたくなったらお願いするようにしてますね。チャウチャンネル初めて見たときは別の人のチャンネルだと思った。そうそう。あの知らずにね、たまたま見つけた人が、ビバさんのとこのチャウチャウですかみたいなコメントがよく来る。最近ゴマちゃんのツイート多くて可愛くてニヤニヤして見てます。猫はね、なんか、猫はね、すごい写真撮っちゃうんですよね。一番写真撮っちゃう。すごいね、よくね、視界に現れるから、ね、ソフトクリーム食べるところ有馬さんの動画を楽しみにしてたらいいですかね。どうなんだろう、また次の北海道行く時前みたいに動画撮るのかな まあ有馬さんのチャンネルか、リュウさんのリュウバックヤードだったかな、あののチャンネル、デューレプタイルズのサブチャンネル的なチャンネルがあるんですけど、そこで見れるかもしれないですね。チャーちゃん草食べる派ですか？あ、最近道草食うんですけど、食ってはないですね。なんかもごもごしてるだけですね。猫でフォルダ埋まる。そう、写真フォルダ、人より生き物がほとんどですね。今何人になってますか？あ、30万2人になった。2人減りましたね。チャーちゃんとの出会いはペットショップですか？そうです。犬飼いたいと思って、チャウチャウ飼いたいと思って、関東圏内でいるペットショップを探したんですけど、マジでね、4、5軒ぐらいしかなかった まあ全国で探したらもうちょっといるんですけど、やっぱ少なかったですね、最初から。あ、ルーリーさん、旭川日曜日行けたら行きます。往復6時間、片道3時間。おお、あのね、北海道で来てくださった方のやっぱね、移動距離とか時間がすごすぎて、4時間かけて来ましたみたいな人とか結構いらっしゃったから、すげえビビる。やっぱ北海道でかいんだなって再認識させられる。あ、30万1人になりました。お、30万円切るか？あ、なおさんありがとうございます。アイスとお酒代ありがとうございます。あ、日よけ虫さんありがとうございます。
私もボールパイソン大好きです。登録しました。ありがとうございます。最近見始めたものですが、BGM と餌やりの動画が好きです。まあ基本餌やりしかしてないですからね。これからも餌やりをたくさんじゃあしていきます。誰だ解除してるのは。なんかね、そう、見てたら減るタイミングもやっぱね、あるのはあるから。あ、でも30万3人になりましたね。ああ、面白い。前の BGM も好きでした。BGM 変えるとね、前の方が良かったとか、前のに戻してほしいとか、はたまた新しいのいいですねとか、ね、いろんなご意見が来るんですけど、まあ戻すことは、変えた後に戻すことは多分あんまりないとは思うんですけど、あまりにも不評だったら戻すと思うんですけど、自分の中でね、なんとなくこう1年スパンで新しい BGM にしていこうみたいなノリでやってるので、多分去年か一昨年ぐらいからなんかそういう感じになってたんで、次変えるとしたらね、来年。モルちゃんたちは元気にしておりますね、みんな。モルモットめちゃめちゃ食べますね、チモシ。チンチラとか買いませんか？チンチラもね、大好きですね、大好きですけど、ちょっとまだ買うタイミングはなんかないですね。買いたいとは思いますけど。0時にアップされてた時、前の BGM だと寝てしまうことが多かったです。いやー、0時にアップしてたなー、昔は。なんかコンセプトに寄せて。まあ今でもちょっと、まあね、ちょっとみんなよりは遅めの公開ですけど、まあ真夜中ではないよなと思いながら、まあまあいいやっていいやと思いつつ。新しいカフェの物件もなんかお店としてね、オープンするならお店の名前何にしようかなって思ってたんですけど、自分の中で二通りあって、もう真夜中のビバリウムをそのまま使うか、全くね別のチャンネル名とか関係ない別の名前にするかっていう二択で考えてたんですけど、まあお楽しみということで、どっちになるかは。ワニさんの深谷爬虫類館ってめっちゃいいよな、なんか響きが。まあまあ6年も7年もやってるとね、いろいろ変わってくんで、ビバリウムは最初からもうやってないようなもんですけど、今度の旭川は仕事の都合でもしかしたらいけないかもしれません。それはもう仕事休んじゃいましょうよ。仕事休めば来れるんですよね。そういえば最近ボール沼にドロップキックで突き落とした会社の同期が、この人年末ボールの数3倍ぐらいになってそうって言ってました。いや3倍は無理だろ。マッピルマのビバリア。ちょっと近畿から頑張ります。おお。
ビバさんならやりかねない。いやさすがになんか物理的に無理だろとか言ってなってたら本当に面白いけどね。でももう今年もあと半分だ、半分ですよ。もうビバ王国壮大だな。ちょっとあの施設規模が名前負けしちゃいそう。今日はアルコールなしですか。ちょっと冷やし逃してちょっとなしです。今日はボール卵産みました。いやまだ全然産まないんですよね。ちょっともう吸収しちゃうんじゃねえかと産むのかなってずっと思ってますね。ビバホーム、ああいいっすね。ビバホームいいね。ビバホーム僕大好きなんでありだな。ビバホームに怒られるけどね。ハリネズミの繁殖どうなりました。ハリネズミは買ってもないし繁殖にトライはしていないですね。ちょっと誰かと間違えてるかもしれない。ハリネズミいないですね、うちには。ビバホームは響き良すぎて。ビバホームめっちゃ好きですね。昨日も行ってきた。ビバホーム、豊洲店がね、大好きです。豊洲店。さくらさん夜勤中です。ありがとうございます。うちの子たちは交尾確認から27から28週、あー28週、28週って7ヶ月ぐらいじゃあまだまだ先ってこと。わしのが産むのは最初に交尾させても、でも言うて3、4ヶ月、4、5ヶ月ぐらい経ってるから、やっぱもうちょっとなのかな。ちょっと暴れとる。マヨホーム、マヨランド。やっぱビバとかマヨがみんな外せないで。ハリネズミは有馬さんのヒエンハリテンレック、まあなんかそんな気がしますね。チャウちゃんとゴマくんとポテトくんが推しです。ありがとうございます。ビバリーヒルズアニマルハウス、長え。マヨマヨハウス、エビマヨ。エビマヨ。何の店かもわかんない。ああ、基本産卵まで6ヶ月かかります。ああ、じゃあまだまだ大丈夫だ。あっ、高桐充さん。なんかお久しぶりです。ありがとうございます。30万人来ました。ま、今何人だ、減ってないか。おお、30万8人。人間のビバが推しです。人間のマヨビバ村、マヨビバビレッジ。喫茶マヨネーズ。
何これ、真っ昼間のビバリウム。誰だよ。初見です、裏垢です。誰やねん。ちょっと朝目覚めたら20万台に戻ってないことを祈る。ガタガタの犯人、ガタガタの犯人ね、見ますか？あのね、一回も動画とか SNS、 動画にもしてないし SNS に上げてない子ですね。見る？見たいっすか？すごい荒ぶってるんですけど、たびたび。このね、下にいるんですよ。うさぎですね。スタートから気になってた。もうかれこれ。わあ、うるせえ。あ、ワニさん、あざっす。3200円。おめえじゃん。うさぎですね。ああ、このチモシー入ってるケースを、そう、今めっちゃむしゃむしゃしてて それで、ああ、うるせえ。ね、犬は犬でこんなんなってるし。ちゃう。ちゃう。遅い。反応遅。食事中ですね。この子ね、実はもう半年以上うちで飼ってますね。実は。ちょっとカメラこっち向けるか。犬。ちゃう。ちゃう。ちゃう。健康な男さん、ありがとうございます。チャオくん、絨毯みたいに。布の牧草入れがあるので、それがガタガタ言わないですよ。まあ普段ガタガタする分には別にいいんですけどね。ライブ中だとちょっとあれやね。このね、でも、このチモシーレがお気に入りなんですよ。めっちゃ入るから。もうね、ウサギとかモルモットとかカピバラもそうだけど、チモシーの消費量が半端ないんですよ。なんかね、この、最初ね、ここについてるこれ使ってたんです。これでもなんかちっちゃくすぎて、すぐなくなっちゃうんですよね。すごいよ。あ、これはちなみにこの子はアンゴラウサギですね。前飼ってたウサギと同じ種類です。前飼ってた子はちょっと白っぽかったんですけど、今この子はちょっとグレーっぽい色の子ですね。ウサギはやっぱ僕はもうアンゴラウサギが一番好きですね。
ちゃお。ちゃお。うさちゃん2号そう、あんまりね、こうもともと爬虫類から始まった人だから、名前をねそんなパッとつけられない自分がいるんですけど、あの最近になってようやく決まりましたね。あのそれこそこの子をお迎えしてしばらくはやっぱね、うさちゃんって心の中で呼んじゃうんですよね。どうしてもうさにだからうさちゃんになっちゃうんですけど、この子はね、あのまあちゃんとね、前先代のアンゴラウサギがね、うさちゃんっていうもう名前になっちゃってたんで、さすがに同じ名前呼ぶのはあれだなと思うので、名前はいつか決めてやらんとなと思ってたんですけど、最近になって決まりましたね。アンゴラ村長じゃないですよ。あのね、モフモフちゃんって呼んでますね。モフモフちゃん、はい。ちょっとちゃんと見ますか。モフモフちゃん、モフモフちゃんです。めちゃめちゃおとなしい。もう抱っこもねちゃんとさせてくれて、バタついたりしないし、抱っこしてブラッシングもねちゃんとやらせてくれるんで、すごいいい子ですね。かわいい。やっぱウサギはアンゴラだぜ。安直なのはそのままだったそうなんですよね。もうね毛がすごいのよ。ブラッシングをしてもしても毛がどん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 取れるっていう。はい、よしよし。もううちに来て半年どころか多分7、8ヶ月ぐらいですね。去年のだって秋ぐらいだった気がするね、うち来たのね。なあなあちゃう、近い近いな。もうね、でかすぎるくせに至近距離まで近づいてくるから、カメラ回すと。なあ、ちゃう。ああ、ということで小1時間ぐらい経ちましたかね。そろそろなんかぬるっと始めたんで、今回はこの辺で終わりにしましょうかね。30万人も行きましたんで、今30万5人、3人減りましたね。はい、まあちょっとこれからまた夜の動物の世話が待ち受けてるんで、もう11時半か。はい、ということで皆さん
おかげさまで30万人突破しましたので、ありがとうございます。いつも からも変わらず活動して いくと思いますので、30万人いったからなんか動画が変わるとかそういうのは別にないと思いますので引き続き見て、動画とかね見ていただけると嬉しいですね。はい、じゃあ最後に一言お願いします。はい、ありがとうございました。皆さん、あ、動画がね今日も10時に公開されてますんで、見てない方はぜひ見てくださいとちゃうちゃんが言ってました。ということで、ありがとうございました。バイバイ。